こんにちは、ハピです。今回は先月ユニクロ購入品でご紹介したこのストライプシャツワンピースを使った着回しコーデをご紹介します。ワンピースはユニクロストライプコットン A ラインシャツワンピース、カラーは62のブルー、値段は4990円です。私の身長は153センチ、ワンピースは S サイズを着用しています。では早速いきましょう。最初のコーデはこちら。まずはシンプルに着てみました。ワンピースは付属のベルトでウエストをマーク、ブラウンの小物で秋らしい雰囲気にしました。バッグはリエディモノグラムブラウン柄のバッグを合わせてクラシカルな印象に、靴はビバイアブラウン色のブーティーを合わせました。小物でクラシカルにまとめたシンプルスタイルです。次はワンピースのベルトを外します。そこにベストを合わせます。ベストはリエディジレベスト、黒のベストでコーデを引き締めた大人のワンピーススタイル。バッグはテディブレイクのミニバッグを合わせました。ベストの横からちらっと見えるワンピースがポイントです。きっちり見えるシャツワンピースは柔らかな素材のベストを合わせることで程よい抜け感が出ます。帽子はつば広のハット帽を合わせました。ベージュのハットを合わせるとおしゃれ感がアップします。お友達とのお出かけに着たいコーディネートです。次のコーデはまず白の T シャツにジャンパースカートを合わせます。そこにシャツワンピースを羽織りました。シンプルなワンピースをストライプ柄で爽やかな印象に変えてみました。またシャツワンピースは縦長に見えるので程よく体型をカバーしてくれます。ブラウンのトートバッグを合わせてコーデの差し色に、首元はパールのネックレスで華やかにしています。足元はシンプルに黒のバレーシューズを合わせました。ブルーにブラウンの組み合わせが上品なコーディネート。次は重ね着コーデです。シャツワンピースにキャミワンピースを重ねてみました。ストライプにベージュのワンピースが可愛いコーディネート。クラシカルに見えるようにシャツのボタンは全部留めました。足元は黒のレースアップシューズ、白のショートソックスできちんと感をプラス。モノグラムのバッグでクラシカルな印象にまとめました。シャツワンピースのアレンジコーデです。次もまた違ったアレンジコーデです。白い T シャツにシャツワンピースのボタンを上だけ外して腰の位置で合わせます。脇の部分を持って丈感を調節したら袖を結びます。形を整えるとロングスカートになりました。カーディガンを合わせた大人かわいいアレンジコーデ。このコーデはベージュのカーディガンを羽織ることで秋らしい印象になります。白い T シャツにベージュのカーディガンはネックレスで上品さをプラス。ベージュとストライプシャツの色合いがかわいいです。足元は軽やかにアイボリーのフラットシューズを合わせます。いつものシャツワンピースをアレンジしてみると着回しの幅も広がります。最後のコーデはまだ少し暑い秋の日にさらっと着たいデニムコーデ。トップスはタンクトップで涼しく、色をダークグレーにすることで落ち着いた印象にしています。デニムはユニクロのバギージーンズを合わせました。足元は黒のレースアップシューズを合わせてシックにまとめています。シャツワンピースは付属のベルトを後ろで結べばトレンチコート風に見えます。
ブラウンのトートバッグで上品にまとめたデニムスタイルです。ということで、ユニクロのシャツワンピースを着回してみました。次回はデニムワンピースを着回しします。それではまた次の動画でお会いしましょう。I'm not giving in, and losing faith will be alright. Am I mean?